島のマリン、水平線の向こうへ、第1部春の潮祭第1章。あくびと水平線不当の先で、一匹の猫が大きなあくびをした。その開かれた口の向こう側には、ただどこまでも平坦で、どこまでも深い青をたたえた水平線が広がっている。春の陽光を跳ね返して、キラキラと輝く海面は、まるで無数の銀の鱗をぶちまけたかのようだ。猫は赤サビが浮いた鉄製のボラード渓流柱に白いソックスを履いたような前足を無造作に乗せていた。その背中は丸く潮風に毛をなびかせながら、まるでこの世界の退屈さを全て一人で引き受けたかのような遠い目をして海を見つめている。午後の日差しは綿菓子を溶かしたように柔らかい。停泊中の漁船が立てるドッドッドッという低いエンジン音だけが心地よいリズムとなって眠気を誘うように響いていた。通りがかりの釣り人がクーラーボックスを肩にかけ直しながらその猫の横を通り過ぎる。お前も暇だな。マリン男が親しげに声をかける。猫マリンは億劫そうに片方の耳をピクリと動かしただけで振り返りもしなかった。彼女にとってこの埠頭の先端は聖域であり、そこから見える海は誰にも邪魔されたくない彼女だけの宝物だった。マリンの瞳は吸い込まれるような青色をしていた。深い海の底の色でもなく、突き抜けた空の色でもない。それは浅瀬に差し込む光が砂に反射して生まれるあの透明なエメラルドブルーに近い。この港で彼女を知る人々はその瞳の色から彼女をマリンと呼ぶようになった。マリン、いつまでそこにいるの？もう火が傾きかけてるわよ。背後から凛とした、それでいて包み込むような優しさを含んだ声が届いた。マリンがゆっくりと重い腰を上げるようにして振り返ると、そこには鮮やかな三毛模様をまとった猫が立っていた。姉のマロンだ。マロンはマリンより一回り体が大きく、その立ち姿には野良猫特有の生きる覚悟のようなものがにじみ出ている。彼女の毛並みはマリンほど艶やかではないかもしれないが、冬の寒さを耐え抜き、いくつもの縄張り争いをくぐり抜けてきた証としての力強い美しさがあった。お姉ちゃん、見てよ、今日の海。とっても静かだよ。マリンが細い声で答えると、マロンは妹の隣まで歩み寄り、同じように水平線を見つめた。そうね。でも静かな海は嵐の前触れかもしれないわ。お腹を空かせて感傷に浸っている暇なんて私たちにはないのよ。マロンはそう言ってマリンの耳の付け根を丁寧に毛づくろいしてやった。ざらりとした舌の感触にマリンは目を細める。さあ行きましょう。場外市場の店じまいが始まる時間よ。今日は金曜日だからゲンさんの店にいいヒラメが入ってるはず。遅れるとあのずうずうしいカラスたちに持っていかれちゃうわ。マリンは名残惜しそうにもう一度だけ水平線を見合った。あの線の向こうには一体何があるのだろう。ここよりもっと美味しい魚があるのだろうか、それとももっと温かい日だまりがあるのだろうか。幼いマリンにとってこの港が世界の全てだったが、その外側への憧れは潮風に乗っていつも彼女の鼻先をくすぐっていた。ねえお姉ちゃん、水平線の向こうって行けるのかな。ふとした疑問を口にすると、マロンは歩き出しながら少しだけ寂しそうな、それでいて確かな声で言った。猫は海を渡れないわ。でもねマリン、この埠頭でしっかり生きていれば海の方がいろんなものを運んできてくれるの。食べ物も出会いも、お前のような青い目もね。2匹は並んでコンクリートの埠頭を歩き出した。錆びたクレーン、積み上げられた網、使い古された浮き、それら全てが夕暮れの間近な光に照らされて長い影を落としている。マリンとマロンの影もまたアスファルトの上で一つに重なり、長く長く伸びていく。市場が近づくにつれ、潮の香りに混じって出汁の匂いや魚を焼く香ばしい香りが漂ってきた。マリンの小さなお腹がクーとなった。ほら、お腹の虫が先に行きたがってるじゃない。マロンが茶目っ気たっぷりに尻尾を揺らす。マリンは照れくさそうににゃーと鳴き、
姉の少し後ろを追いかけた。春の風はまだ少しだけ冷たさを残していたが、隣を歩く姉の体温がマリンには何よりも心強かった。こうしてマリンの一日が終わり、また新しい命の時間が紡がれていく。埠頭の先に残されたのは静まり返った海と主を失った鉄のボラードだけ。市場の喧騒の中へと消えていく2匹の背中を見守るように、水平線は静かにその色を黄金色へと変え始めていた。